はい、ミンゴルファー雪村です。5月の21日月曜日のね、今夕方ぐらいなんですけども、仕事の合間にね、ランキングトーナメントやっていこうかなと思います。チケットがね、今ね、2枚溜まりました。で、今1回だけね、朝参加したっきりになっていますので、今から2回ね、チケットを使って、3回ランキングトーナメントをやってのランキング確定をね、していきたいなと思います。ということで、本日2回目のランキングトーナメントですね。行ってまいります。今ね、車で移動してちょっと休憩しながらやっているんでね、ちょっと外の音がガチャガチャうるさいんですよね。ここコンビニの駐車場なんですけどね、ガチャガチャうるさいんで、なんか音がしたら、あ、それはなんか外でやっているんだなと思っていただければなと思いますね。さあ、2回目のランキングトーナメントはね、まあ、なんとなく、コースのことはわかりましたので、次からはね、チャンスショット2回、そして無風1回のね、アクティブスキルも使ってしっかりとボーナスポイントを取っていきながらの4アンダーですね、取っていきたいと思います。まあ4アンダー取れなかったにしても、ひとまずね、ランキング確定まではやっていきたいと思いますのでね、またご覧いただければなと思います。で、ここですよね。こう2打目がね、残り75ヤードしかないので、なかなかグリーンを見ながらの角度調整ができないっていうのがね、まあネックなんですけど、さあ、チャンスショットですね。今ちょっと忘れておりました。で、ちょっと弱めにね、打っていきます。フォローに2ヤード下げを見て、弱めに打っていきます。さあ、ジャストインパクトはしませんでしたが、もうそもそもずれてますね。はい、ということで 1.8 メーターということです、残りね。まあ、やっぱね、つま先上がりの角度をどんだけ見るかっていうのは結構難しいと思いますね。風は今2メーターでしたんで、まあ、そんなに影響は強くはないんですけど、まあね、足のライですよね。それがね、毎回ちょこちょこ違ってきていますんで、まあ、そこをなんとかね、練習でパターンを見つけ出して、まあ、角度を決めるっていうのをやっていかなきゃいけないんですけど、なかなかマス目の数でずらすっていうことがね、今回できにくいので、難しいとこですよね。はい、ということで最初のホールはバーディーでね、となりました。はい、ベストドライブも取れまして、ボーナスポイントね、5700ぐらいまでね、いってましたね。本当はもう一つニアピンとかつけておくといいんですけどね。ないですね。目標はね、やっぱり1回あたり1万9000から2万のボーナスポイントですよね。まあ、それを3回やるということはね、5万7000から6万の間ぐらいのボーナスポイントを取っていかないと、3000イーグルは苦しいんじゃないかなと思いますね。はい、セカンドホールです。ちょっとね、真ん中の道もちょっとやってみようかなと思います。最初はね、一番左の、下っていくゾーンを選んだんですけど、今回はね、この真ん中の道を打ってみたいと思います。で、一番左の道を行った時はね、345ヤードぐらいでした。で、こっちの道がどうかっていうとこなんですけど、あ、もう全然飛んでますね。364ヤードまで飛ばせましたんで、まあ私のように330以上飛ばせる方っていうのは、この真ん中の道でね、風に乗せての飛距離稼ぎをした方が良いということが分かりましたね。で、まあ270、80ぐらいの方は一番左の道で、でも330ヤードオーバーの方というのはこの真ん中の道を、まあ、選んだ方が飛距離は稼げるんじゃないかなと思いますね。300ヤードを超えててもこの真ん中の道の方がひょっとしたら、伸びるのかもしれませんが、それは練習の方でね、いろいろと皆さんやっていけるといいんじゃないかなと。今ね、コインがね、2倍っていうまた新しいキャンペーンが始まりましたんでね、このオーシャンラグン、おー、寄りましたね。いい感じですね。チャンスショット、効果、てきめんですね。いいですね。今、チャンスショット分 25% アップ結構稼げましたよね。はい、残り61センチなんで、余裕でバーディー、余裕でイーグルですね。はい、ということです。今ね、コインが2倍なんでね、オーシャンラグーンリゾートの、このね、ランキングトーナメントのコースを、一人でゴルフで練習するというのは、ありだと思いますね。特にこのセカンドホール2オンする、まあベストポジションをね、まあ、探すっていうこともそうですし、まあベストドライブを取るためにはどの道がいいのかとか、まあそういったこともいろいろと調査していくといいんじゃないかなと思います。はい、ではショートホールにやってまいりました。はい、無風ですね。無風で狙っていきます。
で、バウンドしてから右に跳ねることを、まあ、予想して、ちょっと左をね、今、狙っていくことにしました。問題は 6.9 ヤード下げ分をどのくらいで見るかですよね。で、このグリーンあまり受けていないので、落下してからそこそこ転がるんですよね。そこもちゃんと計算して打っていかないと、ピンのそばで止まらないんですよね。もうそもそも今、ダメでしたけど。はい、ちょっと左に向けすぎたのとブレが出ましたね。はい、残り 2.8 メーターの下りです。そう、危ない。危ない。カップの右端でしたね。はい、バーディー取れまして、物理的スコアの4アンダーですね。取れましたね、2回目もね。やっぱね、難しくないですね。物理的スコアを逃さないでやっていける。こんなに簡単にやっていけるっていうのは、まあ、この3ホール、そんなに難しくないという証拠だと思います。まあ、無風を使っているかっていうのももちろんありますけどね。まあ、無風を使わなかったにしても、風のね、パターンさえ読んでしまえば、おそらく寄せることはできると思いますんでね。ここ結構チップイン出るんじゃないかな。まあ私無風を使ってチップインをね、狙っていこうと思うんですけど、まあ最後のホールでチップインの5アンダーっていうのが、まあ一番最後のホールで取れるっていうのもね、プレッシャーがね、かかりませんからね、その後のホールっていうのはないとね。はい、ということで1位で終了となりましたね。さあ、これでボーナスポイントも乗っかるんで、そこそこいいんじゃないでしょうかね。はい、お疲れちゃんです。19,190 ですね。はい、いいですね。まあ、このくらいの、ボーナスポイントを3回取りたいですね。で、そっから以降はもう5アンダー取りを、どんどんやっていくっていう感じになるかなと思います。ちょっとまあね、木曜日ぐらいまでなってみないとわからないんですけどね。なんとなく、12アンダーで3000切りっていうのが、また難しい一週間になるような気がしてならないんですよね。まあでも、まあもちろんボーナスポイントをしっかりと取っていけば、3000切りも可能性はあると思うんですけどね。ボーナスポイントが、なかなかね、伸ばせれなかった場合は、もう、5アンダーを取って13アンダーに伸ばしていくっていうゴルフをしないと、3000切りが果たせないっていうね、可能性も十分ありえますんでね。さあ、本日、3回目のね、ランキングトーナメントをやっていきます。さあ、最初のホールにやってまいりました。もうパターンは一緒ですね。もう先ほどとね、同じやり方でやっていこうと思います。チャンスショットと、無風については、1番ホールと2番ホールがチャンスショット、3番目が無風というやり方ですね。まあ、今週は、先週とね、先々週を、まあ、ファローだからということで、お休みされていた方も、多分いたと思うんですよね。そういった方が、復活する週にもなりますし、飛距離もね、やっぱ270-80ヤード以上の方は皆さん平等にね、4アンダーっていうのが、あります。で、このホールでさすがに、ワンオンワンパットのイーグルっていうことができる人っていうのは、いないと思いますね。いるのかな？ちょっとわからないですけど、まあ380から、と思ってましたね。390飛ばしてもワンオンできないよな。多分ワンオンできる方はいないと思いますんで、いたらまたコメントで教えてください。ということなんでね、280ヤード以上、まあ、270から280ヤード以上飛ばせる方は、まあ、皆さん平等にね、4アンダーっていうのがあります。そして、そんなに難しくないコースということもあって、まあ、12アンダーがまた熾烈な、ランキング争いになるというゾーンになると思いますよね。どうなんでしょうね。12アンダーにも4、5万人が、こう、ガーッといるような感じの1週間になるんじゃないかなと思いますんでね。まあ、その中でボーナスポイントが高い順に並ぶということなんでね。このボーナスポイントをしっかりと稼ぐ。それはね、なるべく前半のうちにしっかりと稼ぐですね。後半はね、もう本当にね、闇雲に5アンダー取ってってる方とか、狙ってってる方とかね、まあ、ボーナスポイントを取るために頑張ってる方たちと戦うことになりますんでね。なるべく前半に多くの方が参加されてる間にね、まあ、ボーナスポイントをしっかりと稼ぐっていうのが、まあ、セオリーになってますけどもね。私もね、なるべく月か今日明日ぐらいには、12アンダーを取ることもそうですけども、ボーナスポイント、そうですね、先ほどの6万ボーナスポイントあたり、
を、まあ、取るような、ゴルフをね、やっていこうかなと思います。さあ、セカンドホールやってきましたね。このロングは、この真ん中ですね。パワーモードで、まあ、大体真ん中あたり狙って打っていきます。で、まあ、ここでね、ブレをね、見れるといいなと思うんですけど、まあ、そんなにブレは今ないような感じの打ち出しだったんですが、どうでしょうかね。わからないですね、このカメラアングルじゃ。はい、365ヤード飛びまして、残り237ですね。3番ウッドか4番アイアン、4番アイアンですね。で、狙っていきます。で、つま先下がり。で、つま先下がりと風が、そうですね。そんなに吹いてないですね。2、3メーターといったところですね。ということなので、まあ、風の影響というよりも、つま先下がりの影響で、まあ、左側を向いて打っていく距離を決めますね。はい。このくらいで4番アイアンでチャンスショットで打っていきます。もうちょい左かな。はい。このくらいで打っていきます。今ね、意外にね、つま先が下がってるなってことに気づいて、ちょっとね、今、もうちょっと左にずらしたんですけど、どう出るでしょうか。どうだ。余計でしたね。最後のずらしが余計でした。まあ、こういうこともあります。はい。まあ、でも 1.3 メーターなんでね、十分イーグル圏内でしょう。どうだ。はい、イーグルですね。このチェッカーフラッグクラブ、ほんと見えないんでね、歌とボールが。カメラアングルが変わってくれるといいんですけど、ヒヤヒヤしますよね。カコンっていう音がするまでね。はい、ということで今のところ1位ですね。ボーナスポイントも、まあ、ぼちぼちですね。ここでどんだけ取れるかっていうところですけど、まあ今ね、私よりも飛ばしてる方がいましたんで、ベストドライブは取れないですね。で、ニアピンも 1.3 メーターでしたっけ?の距離だとね、どうでしょう。30% か 40% くらいですかね、取れる確率は。で、ジャストインパクトしてませんでしたので、ボーナスポイントはあまり伸びないかもしれませんね、今回は。やはりそうですね、ホールボーナス一つも取れませんでしたので、伸びてないですね。ここで最後のホールに、スーパーショットが出ない限りは、おそらく今回のこのツアーの、ボーナスポイントはね、残っちゃいけないボーナスポイントになる可能性が高いかなと思います。さあ、来ましたね、ショートホール。まあ、何しますね、4アンダーを取ってね、12アンダーのランキングをまず見たいですからね。ひとまずここは無風で、しっかりと、ボーナスポイントを取る打ち方をちょっとしたいと思います。まあ、つまりニアピンですよね。ニアピンと、インパクトボーナス、両方と取りたいなと。よし、じゃあスインボールしました。さあ、もちろん当たってくれればですけども、どうだ?あ、飛びすぎか。飛びすぎましたね。そうですね。別にピンに狙ってたわけじゃないんですけどね。惜しかったですね。さあ、ということで、3.2 メーター回っちゃいますんでね。ニアピンは当然無理。そしてインパクトをミスってますね。これじゃあボーナスポイント伸びないんですよね。まあでもひとまず4アンダーは取りました。ただね、ボーナスポイントを伸ばすというようなプレーではなかったのでね。はい、お疲れ様。まあ今のところ1位ですけども、後続の方々がね、どういうスコアで上がってくるかですよね。ああ、抜かされましたね。まあ、しょうがないですね。まあ、今回に関しては、まあ、4アンダーを取って、12アンダーにしたというような、動画のね、投稿になっちゃいましたけどもね。はい、ということで、2位で終了になりました。はい、お疲れちゃんです。17,831 ですね。はい、ということで3番目に入りまして、ランキング確定です。759位スタートということになりましたね。12アンダー 55,492 のボーナスポイントですね。ので、まずはこの 55,492 のボーナスポイントを 58,000、9,000、6万あたりですね。ぐらいまでボーナスポイントを伸ばすプレーをやりながらも、まあ同時にね、5アンダーを取っていくっていうゴルフもね、やっていきたいなと思います。まあ、やっぱね、真ん中のホール、2番目のロングですね。あそこで、どこに打っていくかっていうのは、先ほどもお話しした通りね、300、
30ヤード前後の方々は、もう真ん中の道をね、絶対に選んだ方が飛距離は伸びます。なので、ベストドライブを取っていくっていうような、確率も上がりますんで、その道を選ぶことをお勧めしますね。で、280ヤードぐらいの方は、一番左の道でね、しっかりとね、距離を稼ぐという、まあ、打ち方でね、2オンをね、狙っていっていければな、と思いますね。はい。ということでね、引き続きね、ランキングなので皆さんね、楽しく参加していってください。ご視聴ありがとうございました。ゆきまでした。